命令に背いて死のうと意味なんかないですよね。全くその通りだ。全くもって無意味だ。どんなに夢や希望を持っていても、幸福な人生を送ることができたとしても、岩で体を砕かれても同じだ。人はいずれ死ぬ。ならば人生には意味がないのか。そもそも生まれてきたことに意味はなかったのか。死んだ仲間もそうなのか。あの兵士たちも無意味だったのか。いや違う。あの兵士たちに意味を与えるのは我々だ。あの勇敢な死者を、哀れな死者を思うことができるのは聖者である我々だ。我々はここで死に、次の聖者に意味を託す。それこそ唯一この残酷な世界に抗う術なのだ。兵士を怒れ。外出許可証を見せろ。持ってません。無許可で市内に入ったんだな。どうなるか分かっているな。はい。労働か制裁か。制裁を。兄さん。おお、親に迷惑はかけたくないか。はい。僕が妹を無理やり連れ出しました。妹の分も僕に制裁を。出ていたなんて。エルディア人は何千年もの間巨人の力で世界を支配し蹂躙してきたの。他の民族の文化を奪って望まれない子を産ませて数えきれないほど人を殺してきたの。被害者ぶるのはやめて。でもお母さんはこの辺で生まれ育ったからそんなひどいことはしてないと思う。だから100年前あなたたちの先祖が犯した罪の大きさが問題なの。100年前って、じゃあ今生きている私。いや、選択に対し
戦士として最後まで責任を果たすことだ。ライダー、やるんだな。今ここで。ああ、勝負は今ここで決める。振り作戦は大成功。あと少しだ。奇襲をかけてくると、奴らの持つ情報だけじゃこんな危険を犯す判断はできないはず。エレン、聞こえますか？巨人の体から出てきてください。室内に身を隠し、戦鎚の力で地下から逃げるのです。このまま戦っても分が悪い。軍幹部は全部使いを出せ。俺もここにいたら信じてください。言い始めた。俺の目的は、俺が生まれ育ったパラディ島の人々を守ることにある。しかし世界は、パラディ島の人々が死滅することを望み、この島のみならず全てのユミルの民が殺され尽くすまで止まらないだろう。俺はその望みを拒む。壁の巨人はこの島の外にある全ての地表を踏み鳴らす。忘れたのか、何をしにここに来たのか。犬に食われた妹に報いるためだろう。復権派の仲間に、ダイナに、クルーガーに報いるために進み続けるんだ。死んでも、死んだ後も。これは父さんが始めた物語だろう。みんな助けて。兵長、どうしてですか。こいつを許してやってくれないか。何もかも親父の記憶で見たものと同じなんだ。まあ
向こうにいる敵全部殺せば俺たち自由になれるのか。17メートル以上あるのか。でかい。獣のような体毛で覆われている巨人など初めて見る。こちらに近づくでもなく、ああやって歩き回ってるあたり、貴公種に違いないのだろうが。よし、よく戻ってきた。ここで夜まで耐える必要はなさそうだな。その日、人類は思い出した。奴らに支配されていた恐怖を、鳥かごの中に囚われていた屈辱を。俺の巨人が倒れて、一人の兵士に気をつけろって。はい、リヴァイ兵長は危険です。こいつがリヴァイか。イノジョ、なんだ、何も見えない。目をやられたのか。どうしよう。君が言ってんの初めて聞いたよ。ハジさん！刺激の巨人だ。